皆様こんにちは。フレンドリーロックワークスです。いつもご視聴いただきありがとうございます。本日のテーマは大好きなお相手さんが今置かれている状況とあなたへの気持ちということで見ていきたいと思います。いつものように1番、2番、3番の中からお好きな番号、色をお選びください。よろしいでしょうか。そうしましたら1番さんから始めていきます。はい、1番さんよろしくお願いいたします。そうしましたら本日のテーマなんですけれども、お相手さんが最近置かれている状況はどんなかなっていうのをまず見ていこうかなっていうふうに思っております。というのは、私配信が結構ね、しばらく止まってしまったので、お相手さんの状況どうなのかなっていうのがね、まず知りたいっていうのが、私自身もありまして、ということで、お相手さんの状況は一体今どんなになってるのかなみたいなね、そういう感じでちょっと見ていこうかなっていうふうに思っております。ということで、このね、テーマの時にもちょっと、やっぱこのカードしかないかなということで、大天使ガブリエルを使っていきたいと思います。で、その後に、なんでどうしたのみたいなね、深掘りするために、いろんなカードを使っていきましょうということで、まずはこのね、大天使ガブリエルを使って、見ていきましょうということで、はい、見ていきます。いきましょう。なんか、これね、これお姉さんがこっち向いてて、でね、なんかね、ここね、こう、なんていうの、光でね、光がこう、なんていうの、こう後ろからこう疲れてる感じで、それでなんかね、星が見えてるみたいな感じに見えたんですよね。なので、なんかね、お相手さん、こんなんでいいのかなって私ちょっと今思っちゃったんだけど、私のリーディングこんな感じなんですよね。ということで、なんかお相手さん、なんかね、ふっとひらめいただったりとか、そういう、なんかこう、なんていうかな、そうだったみたいな感じで、こう、なんていうかな、なんて過去の出来事から思い出させられてるみたいなね、なんかそういう感じに見えるんですよね。ということで、このカードだけだとちょっとよくわからないので、次も見ていきましょうね。何か、そうね。なるほど。なるほどね、なるほどね、なるほどね。これね、お相手さん、ざっとこのね、3枚のカード、何が起こってるかっていうのを見ると、なんかお相手さん、どんな状況があったのかっていうのはね、人それぞれだと思うんだけど、でも、なんかね、またやっちまったみたいなね、感じなんだと思うんですよ。またやっちまったな、みたいな、なんか、私たちって繰り返しやっちゃう癖とかあるじゃないですか。またこういうこと言っちゃった、だったりとか。こういうシチュエーションでこういうこと言っちゃうんだよねとか、それ以外にもね、なんかこう、私ってこういう癖があるんだよねみたいなそういう感じとかね、なんかあるじゃないですか。例えば、小さなことで言うと、またこういうシチュエーションでポテトチップ買っちゃったよみたいなね、太るじゃんみたいなそういう感じとかね、すごい真夜中に突然ケーキを食べたくなってやっぱ食べちゃったとかね、またやっちまったよみたいなね、そういうのもあるかもしれないし、もうちょっと大きなことだったりとかすると、なんていうかな、こうね、職場を変えても似たようなね、人に似たようなこと言われるみたいなね、なんか、なんていうかな、ドラえもんの世界観が21円もんでも大体同じじゃんみたいな、そういう感じとかね、なんか登場人物、これジャイアンじゃなかった前みたいな、そういう感じの人が現れるみたいなね、スネ夫じゃなかった前みたいな、なんかそういう感じで、大体一緒の人が一緒のこと言うみたいなね、なんかね、そういう感じで、なんか、私たちって、またこのシチュエーションか、またか、みたいな感じで、そういう感じのことって人生結構よく起こったりとかすると思うんだけど、で、大なり小なりお相手さんは、なんかそういうまたかっていうね、ことが起こったんじゃないかなっていう感じがするんですよ。で、そこでなんかお相手さん、自分のね、なんていうのかな、こう、なんていうかな、こう自分の癖だったりとか、自分が、ここに、なんていうかな、自分の、ちょっと超えなきゃいけない壁があるんだな、みたいなね。だからね、そういうことに気がついたんじゃないかな、っていう感じなんですよ。だから、なんかね、これでしかも、なんか、じゃあ自分が本当にやりたいことは何なのだったりとか、自分は本当はどうしたらいいのとか、なんか自分にこう思考の癖があるなとか、その思考の癖を超えるにはどうしたらいいんだろうとか、だからね、そんな感じのことを思ってるって感じなんですよね。でも私たちって、でも本当になんか繰り返し起こることってありませんか、本当にね。だから、自分の内側を変えることで、
状況が変わってくるとかね、なんか無限ループみたいなとこから抜け出せるみたいなね、なんかそういう感じなこと多分あると思うんだけど、なんかお相手さん、そういうね、なんか自分の中の癖、思考の癖だったりとか、何かによって、そうだな、繰り返し起こってしまう。それは、なんか自分の、なんか自分の内側にちょっと気づいてる感じがするんですよね。なんか、あいつのせいだ、こいつのせいだっていうよりも、なんか自分のせいでも似たようなこと起こってんじゃないみたいな、なんとなくそういうことを感じてるんじゃないかなって感じがします。ということで、もうちょっと何が起こったのかっていうのをちょっと聞いていこうかなっていうふうに思います。ということで、そうだな。やっぱこっちにしよう。ガーディアンエンジェルメッセージタロットを使って、なんかね、もうちょっとじゃあお相手さん何が起こったんですかっていうね、その辺あたりをちょっと見ていこうかなっていうふうに思います。でもまあ私たちってありますよね。なんかね、人それぞれ、まあ癖っていうわけじゃないけどね、あると思うんですよね。で、他人から見るとそうでもないよっていうことでも自分だとこう結構気になっちゃってたりとかすることもあるかもしれない。なのでまあお相手さんなりにちょっと気にしてることって何なんだろうねみたいなね、そういうのあると思うんですよね。ということでまあちょっとお相手さんがなんかこうちょっと今気にかけていることみたいなね、なんか繰り返し起こる気にかけていることみたいなね、そういうのをねちょっとざっくりとどこまでこうピンポイントでねこう迫れるかわかんないんですけど、ちょっとこれで見てみようかなというふうに思います。ということで、深掘りなんですけれども、ちょっと全体をね見るためにガーディアンエンジェルメッセージタロットを使って見ていきたいと思います。何を繰り返し考えてるんだいって感じですね。はい。ということでこれねちょっと豊かさだったりお金だったりっていう感じかな、やっぱりねこういう見てるとね、ちょっと見ていきましょうね。なるほど、ちょっと分かっちゃったなこれな。なるほどね。でもねこの3つのカード結構みんな明るくていい感じじゃないですか。でねなんかねこれ見てるとこの2枚のカードでピンときたんですよ。なんかねお相手さんやっぱね、まあ私もあるし、皆さんもあるかもしれない。1番さんもあるかもしれないんだけど、なんかチャンスだよっていう出来事とかあった時に、そのチャンス、まあ別にいいですからみたいな感じでシシってやっちゃうみたいな、ちょっとそういうところがしれっとしちゃうところがあるんじゃないかなっていう感じかな。私たちってね、結構チャンスって転がってて、で、なんかそのチャンスにうっかり乗っかってたりとかしたら、今頃大富豪だぜとか、今頃ね、すごいいい恋愛に発展してるぜみたいなことあったりとかするかもしれないけど、そういうチャンスって結構なんていうかな、こう、チャンスが目の前にあると、なんかこう別にいいですみたいな感じになっちゃうみたいなね。なんかそういうところってあったりしませんか？私は少なくともありますね。なんか、今チャンスだよっていうチャンスが来た時に、いや別にそれ今欲しくないしと思って、でしばらく経って、あの時あのチャンス乗っとけばよかったこれみたいな、しょっちゅうありますよ。私本当にしょっちゅうある。なんかなんだろうね、なんかそういう感じで、例えばですよ、例えばなんか大好きな芸能人に握手できる機会があるかもしれないみたいな、そういう時に行くみたいな感じじゃなくて、行くみたいな感じじゃなくて、なんか好きは好きなんだけど、そんな握手ほどしなくてもいいやみたいな感じになっちゃうみたいなね。なんかちょっとそういうチャンスに対してちょっと本当にチャンスだよっていう時にこうまく行動に乗れないみたいなね。だからちょっとそういうところがあるなってちょっと思ってるのかもしれないですね。でこのカードがこの2枚はねもうパッと見て分かったんですよ。なんとなくチャンスに対してまあいいですからみたいな感じで、まあ次でいいかみたいな感じで、なんかそういう風にしちゃうみたいなね、あるんじゃないかなと思ったんだけど、でもそのチャンスとは本当は仲良くなりたいっていう風に言ってるんですよ。なのでそのチャンスとは仲良くなりたいってちょっと変な言い方なんだけど、本当は望んでるんだけど、なんか実際見るとちょっといいですみたいになっちゃうみたいな、やっぱそういう感じなのかなっていう感じがしました。ということでこれね何のチャンスなのかな。でもねちょっとお相手さんの癖でもあると思うんですよ。でも誰しもがね多かれ少なかれあると思うんですよ。やっぱりこういう癖がない人ってものすごい強運の人だと思うし、チャンスをものにできる力がやたらある人みたいなね感じだと思うんですけど、まあ普通の人っていうかねまあね大きなチャンスそれ乗っかるといいよみたいなのも結
構ね、いいです、いいです、みたいなね、感じで、そのチャンス実は乗っとけばよかったな、みたいなことで、後から後悔することとかあるかもなって思うんですけど、これ恋愛リーディングなので、ちょっとね、恋愛の方にちょっと寄ってみていこうかなというふうに思います。ということで、ロマンスエンジェルですね。ロマンスエンジェルを使って、ちょっと恋愛の方面で、なんか考えてますっていうのをこういうことっていうのをちょっと聞いていこうかなというふうに思います。ということで、こういう癖ってどこにでも出ちゃうと思うんですよね。でも、わかんないけどね、仕事とかではバリバリやるのに、恋愛はことをどうしようもなく、こう、なんていうかな、なんていうかな、チャンスを逃してしまう人とかもいるかもしれないけど、なんか仕事も恋愛もここが肝心って時になんていうかな、滑っちゃうみたいなね、ありますよね。この瞬間のためにって時に、その時に限ってね、ダメとかそういうことあったりとかしますよね。なんか例えばね、もうすごいいいね、テストの成績、模擬試験とかそういうのでもすごいいい成績出してんのに、最後の最後で本番ですっこけるみたいなね、私たち意外とそういうことってあるじゃないですか。で、なんかわかんないんですけど、ちょっと一旦ちょっとこれは恋愛リーディングなので、恋愛に関してそういうなんかチャンスをものにしよう、やっぱいいやみたいな感じのなんか癖がありますかっていう感じで見ていきたいと思います。やっぱチャンスは降りてきてんですよね。多分一番さんのことだったりとかすると思うんですよね。なんかここ乗っかるといいよって、このチャンスものにするべきだよみたいなのはね、なんか分かってるんだよなって感じ、やっぱり。でもこれが出てきましたね。ちょっと見ていきましょうね。そうなんだよな。やっぱここにブロック出てきましたね。なんかね、お相手さん、やっぱチャンスをものにして、こう成功したいって言ってるし、特に恋愛に関して。そう。多分これ1番さんが見てくださってるので、1番さんに対してこのチャンスをものにしたいっていうふうに思ってるんだけど、やっぱりブロックがあるっていうかね、やっぱそんなことできないみたいな。でも、私たちやっぱそういうとこありませんか？恋愛とかでもね、この人大好きだわっていう思いが強ければ強いほど話しかけるチャンスって時に話しかけられないとか、次でいいかみたいな感じになっちゃうとか、なんか誘いのなんかね、LINE でもしようかな。でも今日はいいかみたいな、今日ちょっともう遅くなっちゃったし、もうなんか文章考えてたら、なんかよくわかんなくなっちゃったから、また明日でいいやみたいな感じで、その明日はいつ来るのみたいな感じになっちゃうみたいなね。なんかそういう感じの、なんかあるのかなっていう感じがしますね。なので、お相手さんそれはね、これで見てると、自覚はあるかなっていう感じかな。なので、またお前、またお前繰り返し同じことやってんのかみたいなね。なので、本人も気がついてるっちゃ気がついてるんですよねっていうところなんですよね。ということで、ちょっとどうしたらいいですかっていうのを聞いていきましょうか。ということで、じゃじゃーん。これ、私が作成したカードでございます。で、これね、この、なんていうの？このケースに入れて、販売できればなっていう感じで今ちょっと準備中ですということで、もう準備もね、私がやらなきゃいけないことがたくさんあってっていうか、人に任せたりとかしてないんでなのでいろんななんていうの、販売するにもいろいろ準備がいるんですけど、それやんなきゃいけないっていうねそういう感じですね。ということで前回のね配信の時にも言ったと思うんですけど、多分30個限定で格安でね、なるべく格安でお渡しできるようにやろうっていうふうに思っています。で、なんていうかな、人に任せるとかいろんなシステム使っちゃうとか、そういう風にするとできないことないんですけど、その分、ね、値段が上がっちゃう、このカードの販売に値段が上乗せされちゃうみたいなね、そういう感じになっちゃうので、どうしてもねコストがかかっちゃうみたいな、そういう感じなのでなるべくそういうところを頼らずに独自でなんとかっていうふうに思っているので、なかなかこう個人で一人で安くするために、コスト下げるためにやってると結構大変だなっていうところであったりします。ということで、これ私の作成中の、カードですね。ということで、このカードにじゃあどうしたらいいですかみたいな、お相手さんどうしたらいいですかっていうのをちょっと聞いていこうかなというふうに思います。ということで見ていきましょう。
これだよな。ちょっと内側の反映っていうのが出てるんですよ。やっぱりお相手さん、自分の心の中で自分は、なんていうかな、チャンスをつかめないやつとか、ここぞっていう時に、こう、なんていうかな、ここぞっていうことをやってしまうみたいな。なんか言葉がうまく出なくてごめんなさいね。なんだけど、なんかもうこの瞬間さえ押さえとけって時に限って滑ってしまうみたいなね。なんかちょっとそういうとこに思ってたりとかするんじゃないかな。これ本当内側の反映っていう風に出てんですよね。なのでやっぱり自分をちょっと内側を見つめる機会だよっていう感じだから、まあ、内観する機会だから、自分は何を思ってるんだろうとか、なんかそういう感じで、その自分を内側を見つめるいい機会ですよって。で、なんていうかな、お相手さんここで見てるとやっぱこう幸せになりたいし、愛される人に愛されたいっていうふうに思ってるんですよね。愛されたい人に愛されたいっていうふうに思ってるんだけど、それがなんかこうでもみたいな感じでこう拒否しちゃうみたいなねところがあるんだと思うんですけど、これ多分突き詰めていくと自分のね中に自分が嫌いだっていう気持ちだったりとかあるんじゃないかなって感じがします。自分がそんなに愛されるはずがないとか、自分が嫌いって思ってると、すなわち結局自分が愛される価値がないとかって思っちゃってるってこと？自分のこと嫌いとかって思っちゃってるとね。だからあなたのこと好きですよっていう人が来た時に、いやいや自分は愛される価値のない人ですからっていう態度を無意識に取っちゃったりとか、なんかこうそんなことしたいわけじゃないのにっていう風なタイミングでそういう態度が出ちゃったりとかね、ふとそういうことがあったりとかするんですよね。なのでまあお相手さんの中にあるお相手さんもっと愛されていいし、愛されるなんていうかな、もっと幸せになっていいし、もっと愛されていいし、そうだな、愛されたい人に愛されていいっていうね、なんか自分がそういう風にねこう、自分が自分のことをこう愛してあげるみたいなね、なんかそれがね必要なのかなって感じがしますね。なので、やっぱこういう恋愛とかにこういうの出やすいんですよね。そうですね。これね、前に向かってる、これ解決っていうカードです。これね。ちっちゃいでしょこのカードね。だけどコスト下げるためと、あと実際にこうカード切るには結構このくらいの大きさって結構いいんですよ。なのでこの大きさにしてるんですけどね。でこのカード、この解決ってやつですね。で明るい方向、なんていうかな、いい方向に向かっていくよっていうカードだったりとかするので、やっぱここでねお相手さん自分の内側を解決するっていうかなんかこう、愛されていいんだよっていうことに、自分が自分に納得するっていうチャンスの ところなのかなって感じがしますね。そうかこのカードね、このね、私のね、作ったカードの中でめちゃくちゃ特徴的なカードなんですけど、夜明け前は一番暗いっていうやつで、お相手さん解決に向かってるんですよ。解決に向かってるんだけど、一時的なこう停滞モードだ一時的な停滞モードだったりとか、好転反応とか、なんかそういうところに今出くわしてるのかなって感じがします。なのでお相手さんいい方向に向かってる、お相手さんが向かうべきいい方向に向かってるんですよ。いい方向っていうのは何かっていうと、自分がもっともっと愛されていいんだよって、もっともっと愛されて、自分がね本当にこう自分が自分のことを認め、自分が自分のが愛されることを許し、そして愛される人に愛されていいんだっていう風にそういう方向に向かっていこうとしているところなんだけど、一時的にその自分の壁にぶつかるから、だからちょっとこう心が不安定になっちゃいがちな感じだったりとか、こうまくいってないじゃないかって余計思っちゃったりとかする時期なんだけど、でも方向性としては合っていて、お相手さんのね気持ちの中での方向性は合っていて、解決には向かってるんだよっていうふうに言っています。なのでなんか問題なさそうではあるんだけど、ただ一時的になんか自分の中で混乱が起きてるかもしれないということで、どうしようかな。そんなねこうバチバチのヒーリングをしなきゃいけないっていう状況でもないと思うんですよね。ということでセークレットデスニーオラクルカード、セークレットデスニーオラクルカードを使ってちょっとお相手さんに良き方向に向かっていって、かつ1番さんという人に愛されていいんだよ自分はみたいな、それを受け入れる
っていう風にできるようにねするっていうそういうことをやりたいと思います。でね、お相手さんね、これもうちょっと言ったりとかすると、こうやってね自分のことが嫌いだって思っていたりとかすると、本当に愛されるべき人、本当に好きな人と両思いにならないで、なんかどうでもいいとか言ってどうでもいいわけじゃないんだけど、その人じゃないだろう、自分に合わないだろうっていう人と、なんかこうなんていうかな、こう仲がこう深くなっちゃったりとかね、自分の中でもこの人違うなって思いながらも近づいちゃうとか、なんかそういう感じってあったりとかしたりとかすると思うんですよね。あんまりそれって何みたいな感じでちょっと言いづらいんですけどでもなんかたまに見たりとかしません？全然合わない人と付き合ってるなみたいな人とか、ね、いたりとかするじゃないですか。でそれが必ずしもそうだってわけじゃないんですけど、でもそういうね、なんかこう傍から見てもちょっとこの2人はちょっと合わないなって感じなのに付き合ってるなみたいな、そういう感じの人がいたとしたら、その一部はね、その全員じゃなくって、その一部の中には自分の中のセルフイメージがねちょっとずれてるから、だから本当に好きな人じゃないんだけどなっていう人とこうなんていうかな、縁が深くなっちゃったりとかするみたいな、ね、そういうこともあったりとかするので、なんかちょっとお相手さん自分の内側を変えることで、本当にこう自分が会うべき人とこう結ばれるっていうね、結ばれるっていうか、本当に愛されていいんだよ、本当に愛される人に愛されるみたいなね、愛されるべき人に愛されるっていう、なんかね、そういう割れ鍋にとじ豚みたいなのが本当にしっくり合うようなね、そういう人とこうマッチングするっていうマッチングするって何よみたいな結ばれるっていうね、なんかね、そういう風にねしたいと思います。なので一番さんもね、よりお相手さんと関係性が深くなるような、そういう感じでちょっと見守っていきましょう。ということでセークレットデスティニーオラクルカードを使ってお相手さんにちょっとね、自分の中のちょっと一時的な混乱がこうなんていうかな、スムーズにそこを乗り越えて、でそして本当に愛されていいんだってところに向かっていく途中だと思うので、なのでちょっとねこのカードで促していきましょう。ということで、守られてるよっていう風に言ってるそう守られてるし導かれてるっていう風に言ってる。だからお相手さんが今ちょっと一時的に混乱はしてるし、その一時的な混乱っていうのはこう良い方向に向かっていく、自分の心の中がねまた一つこう一皮むけるみたいな、そういうところに今いるんだけど、でもそれはなんていうかな、怒るべくして怒ってるっていう、そういう感じみたい。そうだし、ちゃんとこう導かれてるから安心してっていうのが出てきてますねでね、やっぱそのことってちょっとやっぱこれ一時的な混乱っていう感じでもあるのかな。ここに勇気って風に書いてあるんだけど、っていうよりはなんかね、この一時的な混乱が起こってるように見えるかもしれないけどっていう感じ。一時的な混乱が起こってるように見えるかもしれないけれども、でもあくまでも一時的な混乱に過ぎない。なので良くなるためにちょっとなんていうかな、一時的にこうなんていうの、混乱が起きているって感じなので、なんていうかな、蝶々がなんていうかな、蝶々になる前、さなぎの段階ってぐっちゃぐちゃなんですよ。さなぎを解剖したことありますか？あれ中身ぐっちゃぐちゃなんですよね。もう何の組織もねぐっちゃぐちゃなみたいなね。なんていうか、専門家とか見たらそんなぐっちゃぐちゃってわけじゃないとかってあるのかもしれないけど、見た目ぐっちゃぐちゃなんですよね、中ね。でそういう感じで一時的になんて芋虫さんから蝶々さんに変わる前のなんていうさなぎの段階ってね、外側はあんまり変わんないんだけど、内側は大改革が起こってるみたいなね。だからそういう風な感じで一時的な混乱が起こっているみたいな、そういう感じなんだけど、でもそれはなんていうかな、そのさなぎの状態がなければ蝶々になれないっていう感じでね、なんか悪いことじゃないし間違ってはないんですよね。ただその中身の中では一時的な混乱が起こっているっていう風に見えてるだけで、正しい道なんだよっていう風に言ってる。だから本当にこれは間違ってないんだよってことを言ってますね。でこれももっともっとこのデライトってね、軽く明るくみたいな、そういう感じ、なんていうかな、もっともっと前向きに進んでから大丈夫だよっていうふうに言っています。ということで、なんかね、お相手さん今ちょっと一時的にむしゃむしゃじゃないよ、それむしゃむしゃ食べる方ねむしゃくしゃ
なんかちょっとイライラしがちだなだったりとか、なんかせっかくね、なんかね、寒さも和らいだのに、なんかこうイライラするなみたいな感じとかね。むしゃくしゃするなと思ってむしゃむしゃ食べちゃうとかね、あったりとかするかもしれないけど、でもそれはなんていうかな、別に悪いことが起こってるわけでもなく、そのお相手さんの何かがおかしいわけでもなく、正しい方向に導かれてるんだけど、一時的に起こる混乱に過ぎないってことを言っています。なので大丈夫だよっていうみたいなね、そういう感じですね。ということで、なんかお相手さんすごい大丈夫な状況らしいです。ということで、最後になるかな。ちょっと、そうだな。どのカードにしようかな。このカードで締めるっていうのはちょっとあんまりないんだけど、お相手さんじゃあなたとどうなりたいのかっていうのをちょっと見ていこうかなっていうふうに思います。最後ね。ということで、お相手さんじゃああなたとどうなっていきたいのかっていうのをロマンスエンジェルでね、見ていこうかなっていうふうに思います。ということで、ね、このロマンスエンジェルで締めるっていうのはなかなかないですね。ということで、いや、なんか今日はね、お相手さんのなんかこう心の中をいろいろ探ったんですけど、なんかこうね、一時的な混乱が起こってる割には割といいっていう、ね、そういう感じでしたね。ということで、これでしょ、出ましたよ、これね。ね、これは真実の愛っていうかね、もうね、結ばれるべき人と結ばれるっていうふうに言ってます。なので、一番さんといい感じになっていくんじゃないでしょうか、これね。素直になるっていうのもあるかな。今までってなんかこう、愛されたいって思って、本当は一番さんがいいのに、ね、もう一番さんハードル高いから、なんか、B さんでも C さんでもいいや、みたいな感じで、なんか、ちょっとそういうところが、もしかしたらあったかもしれないけれども、でも、なんかもう本命って感じで、本命の人と結ばれるっていう感じ。そうなんですよ。いいじゃないですか、ね。だけど、そう、これね、ちょっとがっかりしてるみたいなね、なんかそんな感じに見えたかもしれないけど、じゃなくって、これね、ブロックが外れるっていう、そういう意味だと思いますね、これね。今までの中にあった自分に対してがっかりだよっていう気持ちだったりとか、そういうのね、リリースって書いてあるので、なので、なんかね、自分の過去との決裂みたいな、そういう感じなんですよね。だから、今までのね、そのお相手さんって、もしかしたら、本当にこう、結ばれたい人と結ばれないみたいな、そういうのがあったかもしれない。愛されたい人に愛されないとかね。なんか、あったかもしれない。だけど、なんか、その愛されたい人に愛されない自分を卒業したみたいな、そういう感じ。だからこそ本当に愛されたい人と結ばれるっていう感じになっていくっていう風に言ってますよ。いいじゃないですか。そしてね、これなんですよ。これね、チルドレンってこの子供って書いたんだけど、でもね、そういう感じというよりは、なんかね、なんていうかな、本当に愛されるべき人と仲睦まじくいられるみたいな、そういう感じにこれからなっていくっていうふうに言っています。ということで、これからがぜん楽しみになってきましたね。ということで、なんかね、一番さんともだんだんいい感じになっていくのかなっていう感じなので、お相手さんもね、なんかこう心の中で改革が起こっていて、また、なんていうかな、本当にこう、穏やかな幸せな気持ちで、愛される人と愛されてほっとしているみたいなね、そんな未来を多分一番さんとね、こう将来ね、こうなんていうかな、そういう未来がどんどん近づいていってるのかなっていうね、そういう感じがしました。ということで、参考になるところは参考になさってみてください。一番さんのリーディングは以上になります。ありがとうございました。はい、2番さんよろしくお願いいたします。そうしましたら、本日のテーマなんですけれども、大好きなお相手さんが今置かれている状況とあなたへの気持ちということで見ていきたいと思います。ということで、私ちょっとね、配信がなかなか滞りまして、そうしてるとお相手さんは一体どうなったんだみたいな、そういう方もいると思いますし、お相手さん変わった
ったんだって方もいらっしゃるかもしれないですね。まあいいでしょう。ということで、そういう感じでね、なんか今のお相手さんの状況は一体どんな感じなのかっていうのをね、まず見ていきたいかなっていうふうに思っております。ということで、最初のね、お題は、お相手さんは今どんな状況なのかなんですけど、その後のね、お題は割とフリーダムでいきたいと思います。ということで、お相手さんの今の状況はどんな感じなんでしょうか。大天使ガブリエルさんを使ってみていきたいと思います。なんかね、これ、なんかちょっとこう、気にかけてることがあるとか、そんな感じのカードなんですけど、でもね、気にかけてるっていうと、なんとなくちょっとネガティブな感じがするじゃないですか。だけどね、これ見てると、なんかね、ネガティブな感じがしないんですよ。なんかすごい明るい感じなので、ネガティブなことに対して、私どうしたらいいかしらみたいな感じとか、あの人どう思ってるかしらとか、会社クビなのかしらとか、上司に怒られるのかなみたいな、そういう感じの、こう、ドキドキビクビクっていう、なんか、そういう感じの方向ではなくって、なんかこう、なんか幸せなことに関して、こう、なんか感受性豊かになってるみたいな、そういう感じ、どっちかっていうとそういう感じに思うんですよね。なので、なんかすごくこう、ほっとする、温まるような、心が温まるような、そういう感じのことなんですよね。だからこの1枚だけでこうガシャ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 言っちゃうと次との兼ね合いがあるので何とも言えないんですけど、でも今ここで見えてるのが、なんかすごくこう、感謝することに関して、なんていうか敏感になってるとかね、そういう感じなんですよ。だから今まで気がつかなかった、なんかこう、なんて、今いい季節なんだろうだったりとか、なんて空が綺麗なんだろうだったりとか、今までも普通にあったんですよね。あったんだけど、今この瞬間だからこそより当たり前のことがすごく素敵だな、素晴らしいなって思えるような、何かっていうか、いろんなことにこう目が向けられてるみたいな、そういう感じ。私たちってやっぱこう気持ちが沈んでる、波動が低いとかって私は言ったりとかするんですけど、こうちょっとむしゃくしゃしてる時ってむしゃくしゃすることばっかり気になるじゃないですか。なんでこんなとこにこれがあるんだよだったりとかなんかこうイライラして、なんかこうね、なんでこう電車に乗ったら、なんだろうな、隣の人がなんかこういうことするんだよみたいな感じとかねそもそも電車が来ないムカつくみたいな感じとかね、だからイライラすることばっかり感じちゃうんですけど、なんか今のお相手さんってそういう感じじゃないんですよね。なんかすごくこのカードが穏やかな波動が高い感じがしていて、なのですごいお相手さんなんていうかな、本当にこう気分がいい感じなんじゃないかなって感じがしますね。だからこそ波動が高いからこそ、なんかこう日頃ある当たり前に対して感謝しているみたいな、なんかそういう目線な感じがしますね。ということでちょっと見ていきましょうね。これね、メディアって書いてあるんですけど、ただそれだけではなくて、この未来の方向を指してるんですよね。だからなんかこの2枚だけ見ると、なんか波動高い状態で自分は何をやるべきかっていうのがなんか感じてるみたいな、そういう感じなんですよね。そうね、お相手さん状況すごいいいと思います。何を言いたいかっていうとね、今ね、何よりもお相手さん波動が高い感じっていう風に言ったんですよ。私たちって波動が高い時、愛と安心安全感謝な気持ちとか、そういう感じの感情である時っていうのは、やっぱりこう人に対して、周りに対して感謝が溢れてきたりとか、なんか穏やかな気持ちでいれるじゃないですか。でそういう時と、なんかすごいむしゃくしゃしてて、あいつのせいでさ、こいつのせいでさ、なんかイライラするなみたいな、そういう感じだったりとかすると、やっぱりこうなんていうか、見える、こう考えることだったり、見えることっていうかね、なんかこう感じることとか全然違うと思うんですよね。んで、お相手さん今の状況ってすごくいい状況なんですよ。何よりも波動が高い、愛と安心安全感謝な気持ち、幸せな気持ちの状況にいるみたいな。だからね、そういう感じの状況なので、その状況から自分が何をやるべきかってことがちょっと感じちゃってる、見えちゃってるって感じなんですよ。なので、なんかね、すごいいい感じなんですけど、これクラスって書いてあるので、何かを学ぼうとしてたりとか、ただ単純に学ぶっていうよりも、何か自分はこうするべきだって思ってることがある。この
いい波動の状況で見える自分はこういう風にあるべきなんじゃないかとか、自分の心の状態ってこういう風な状況にある時が一番自分にとっていい感覚なんだなみたいなことを感じてるとか、なんかそういう感じなんですよね。なのでただただこれね、クラスって書いてあるから学ぶこととか、そういう風に単純に読んじゃうとちょっともうちょっと広がりがあるかなっていう感じがするんですよね。ということでお相手さん何を見つめている、感じちゃってるのかなっていうのを深掘りしていきたいと思います。ということでどのカードにしようかな。アカシックタロットにしてみましょうか。アカシックタロットを使ってお相手さんがこのね、どういう世界観、どういう感覚を、見てるのかな、感じてるのかなみたいなね、それをちょっとこのねアカシックタロットなんですけど、恋愛に特化したカードではなくて全般拾っていく感じなので、まずは全般で何を感じてるのかなみたいなところからちょっと絞っていきましょう。ということでこのカードですね、アカシックタロットを使ってお相手さんが今感じてること、考えてること何なのかみたいな、そんな感じで見ていきたいと思います。これですよ、希望を見てますよ、希望アップインザエアーだからね、アップですよ、上の方だから、やっぱりお相手さんすごく波動が今高いから希望に満ち溢れてるとか、なんかすごいいい方向に、いいものにこう目を向けているみたいな、そういう感じなんですよ。なんかそういう感じで、しかもこれね2人いるんですよね。だから2番さんと一緒にどう幸せになっていくかなみたいな、そういう感じなんじゃないかな。そして今までとかってもしかしたらね、ちょっと説明のために大げさに言うけれども、もしかしたら今までってその2番さんと一緒にいたって2番さんのことを苦しめちゃうんじゃないか、自分と一緒にいたらね、なんか2番さんの人生にとって良くないみたいな感じの謎の正義感みたいなね、なんかもうそういう感覚もあったかもしれないけれども、なんかね、そういう感じでなんかこう自分と一緒にいることでなんかこんな嫌なことが起こるんじゃないか、こんな2番さんに嫌な思いさせてしまうんじゃないかとか、なんかそういう感じの発想だったりとか、もちろん自分にとってもなんかこう2番さんのことを幸せにできないことによって落胆してしまう自分が自分のことを嫌いになってしまう自分がいたらどうしようみたいな感じで、なんかすごいなんかそういう風に一緒にいることによって起こるかもしれないこう不都合なことに対してもしかしたら目を向けているような視線があったかもしれない。これ例え話ね。だけどなんか今のお相手さんってどっちかっていうと2人でいることによってどんな幸せがあるだろうだったりとか、もちろんなんかいろいろ大変なことあるかもしれないけどいいことの方が多いよねみたいな、2人で一緒にいることによってのメリットっていうかね、2人でいることによる幸せの方向に目線が向いてるっていう感じ、なんかね、そういう方向なんだって。いいじゃないですかめっちゃいいじゃないですか。ほら見てこれ、ミューズですよ、ミューズ。石鹸のミューズじゃないよこれ、本当にね。2番さんのことですよ。だから2番さんと一緒にいることでどんな幸せな未来があるだろうっていうふうに今こうワクワクしてるみたいな、そういう感じ。いいじゃないですか。ちょっと2番さんもいやんもうみたいなね。そうそう、ほらこれもね、なんかこうこれもしたいなあれもしたいな、楽しいみたいな、そういう感じなんですよ。だから2番さんとあれもしたいこれもしたい、こんな風に楽しい、きっとこれも楽しい、もちろんね大変なこともあるかもしれないけど、でもそれも2番さんと一緒にいたらなんか大変なこともなんかちょっと経ったらね、これも楽しかったねっていうね、いい思い出に変わると思うしみたいな、なんかそういう感覚なんですよ、お相手さん。でそれなんでかっていうと2番さんのやっぱ波動が高いからですよ。2番さんのその持ってるオーラ、なんていうかな、辛いこともなんか明るく変えちゃうようなエネルギーを2番さん自身が持ってるから、だからなんかね、こうなんていうかな、2番さんと一緒にいればきっと楽しい、いろんなことあるかもしれないけど、いろんな大変なこともあるかもしれないけど、なんか本人からしたら大変っていうよりはもう楽しくってあっという間に過ぎちゃったみたいな感覚にきっとなるよねみたいな、そういう未来を今見てるんだって。いや、いいよ、そういう世界観で生きてるって今お相手さんいいじゃないですか。だけど何よりも私は言っておきたいのは2番さんなんですよね。もうこれ2番さんそのもの、2番さんが素晴らしいから、だからお相手さんの波動も上がっちゃったんですよね。だからまず2番さんが波動高い2番さんが波動高い、なんていうかな、ポジティブ
ポジティブだけが必ずしも正義じゃないんですけど、でも2番さんが波動が高くて、でそれでお相手さんも徐々に、やっぱ波動上がってきたんじゃないかなって感じがしますね。そうなのでそういう2番さんとだからこそ幸せがあるよねとか、そういう感じだからね、お相手さんもしかしたらね2番さんと一緒にいることで今までよりは自分の時間は減るかもしれないんですよ。ね、2人で一緒にいようって決めたら自分自身のその趣味の時間とかは減るかもしれないし、2番さんと一緒にいることによって、自分あんまり興味がないんだよなっていうことでもやらなきゃいけない時間もあるかも、やらなきゃいけない出来事とかも増えるかもしれない。だけどそれが察して嫌なことではないんですよ。嫌なことっていうか、むしろその2番さんと一緒にいることで新しい経験ができるのみたいな、それぐらいの感じで今感じてるっていうふうに言ってます。いいじゃないですか、2番さん素晴らしい。やっぱね、春が来たっていう感じですね。春が来たみたいなね。ということで、ちょっとどうしようかな。最初ね、このアカシックタロットを引く前に、実はこのライフパーパスオラクルカード、人生の目的のカードをこの後引こうかなと思ってたんですけど、このカードの並びを見てちょっとね、2番さんってどういう人だと思ってるみたいなね、そういう感じなので、ちょっと挟んでもいいですかっていう感じでということで、そんなに2番さんのこと素敵だと思ってるのじゃあ、ちょっと2番さんのこともうちょっと聞いていいですかみたいな感じで、2番さんにお相手さんにとって2番さんってどういう存在みたいなね、そんな感じでちょっと見ていきましょうか。これなんでもう2番さんっていう人がもういるだけで楽しいみたいな。だからお相手さん2番さんと何したいこれしたいっていう感じっていうよりは、なんかね、2番さんといればどこに行っても楽しいし、何をしてても楽しいし、一緒に寝てるだけでも楽しいし、こうね、なんかこう2人でなんていうかな、一緒にいるだけでお互いがスマホとかねしていじってて、特に会話がなくてもそれでも楽しいみたいな、なんかそういう感じなんですよ、お相手さんそうなので、そんな2番さんのことをお相手さんどう思ってんのみたいなそういう感じで、これ恋愛に特化したカードじゃなくて、その2番さんの人となりを見るようなね、そういうカードになります。ということでオラクルオブザフェアリーズで2番さんってお相手さんにとってどういう人っていうのを見ていきたいと思います。ということで見ていきましょう。これねやっぱね、2番さん自身がすごい変わったんだねっていう感じで、ちょっとこれね、もうトランスフォーメーションって書いてあるので、もう2番さん自身がどんどん変わったんだと思うんですよ。2番さん変わったっていう自覚があるかどうかわかんないけど、でも少なくとも何年か前よりは自分の心はなんとなく明るくなったなだったりとか、なんとなく基本の心の状態がすごくドシーンって沈んでるっていうよりは、なんかすごく朗らかに明るくなったなみたいな、そういう感じとかね、なんとなくなんか普通にしててもなんとなく笑顔があふれるとか、なんかそういう感じ、大げさに言うとそういう感じかもしれません。なんかそんな感じで2番さんの心の中って、そういえばすごく落ち込んで、なんか物に当たっちゃうような、そういう気分を引きずらなくなったなだったりとか、そういう気分になってもすぐに戻ってこれるようになったなとか、なんかそういう感じで2番さんも感じてると思うんですよね。それでお相手さんから見たら、やっぱそういう風に2番さんが変わってきたっていうのもあって、2番さんの魅力がどんどんお相手さんにとって無視できないようになってきたっていう感じいいじゃないですかそうこれですよこれね、もうなんかすごい似てる感じかなって感じがします。これをこうしたらこうみたいなねこれをこうしたらこうみたいな何なんかね、ミスター長島みたいなね、なんかカキーンと打てみたいな、なんかそういう感じのね、適当なね、説明なんだって話なんですけど、なんかね、やっぱお相手さんから見たら、すごくなんていうかな、前向きっていう風に言ってます。そう、前向きの強いエネルギーがあるっていう風に言ってる。だから、やっぱ2番さんって、前はちょっともしかしたらね、今に比べたら、ちょっと内向きだったりとか、ちょっと、やめときますみたいな感じだったりとか、なんかエネルギー溢れるっていう感じっていうよりは、ちょっともう世間の目が気になるから私も何もしませんみたいな感じとかね、ちょっとそういう感じがあったかもしれないけど、今のね2番さんってもうすごいオーラ的にも心の状態的にも一皮も二皮も向けて、もうすごい自分自身が本来持ってる魅力がもうなんていうかな、
爆発しちゃってる感じ、爆発してるっていうか、本来あった魅力がこうを隠してるなんか殻みたいのが破れて、なんかもう2番さんの魅力がねこう今開花しちゃってる感じ、めちゃくちゃで本来の2番さんなんですよ。だからもっともっと2番さんこんなもんじゃないって思ってるかもしれないけど、こんなもんじゃないけどもっといけるっていうか、もっといけると思うけど、でもお相手さんから見たらとにかくこうなんていうかな、この人と一緒にいたらいいことあるなみたいな、なんかそういうその向上心と愛と明るさの塊みたいな、そういう感じに見えてる。もちろんね2番さん、いや私にはちょっと暗いところもあるんですよとかね、あったりとかするかもしれないけど、人間いろんな面があるからね。だけど全体として2番さんっていうのは今本当にこういうエネルギーなんですよ。波動めっちゃ高い。そして人のね心を明るくするようなエネルギーを持ってる人です。そうなんかねちょっと余談だけどさ、なんていうの、本人自身はエネルギーがあってポジティブなんだけど、なんとなく周りの人がイラッとする人とかもいるじゃない、世の中ね。なんとなく周りのなんていうの、覇気を吸い取るみたいな、そういう人も世の中いる中で、なんかね、2番さんってそういう感じじゃないんだよね。なんかこう、2番さんの明るさでもって、その周りの雰囲気とかがパッと明るくなる感じ。パッとサイデリアみたいな、そういう感じね。そう、いいじゃないですか、2番さん。なんか、会社とかでもこの人いるとなんか雰囲気明るくなるんだよねみたいな人と、この人いないとなんかこう今日はねもう開店休業っていうかもうお通夜みたいな感じだなみたいな、そういう人いたりとかすると思うんですけど、なんかね2番さんって本当にこう、本当に周りの雰囲気を明るくさせる人だったりとか、周りのこうなんていうかな、周りの場の雰囲気を華やかにするようなね、そういう空気感を今お持ちです2番さん。それはね本当2番さんが自分自身で自分の心を整えて頑張ったんですよ。なので自分のこともっともっと褒めてあげてほしいし、そういう周りにいい影響を与えている存在っていう自分のことをもっともっと認めて褒めてあげてほしいなっていうふうに思います。はい、そうね。なるほどね。ここでやっぱりちょっと恐れとかね、戸惑いとかね、そういうのもあるんだと思うんですよ。だけどなんかね2番さん自分の心の向き合い方がすごく上手になったと思うんですよ。自分の中にはポジティブしかありませんってね言う人ってネガティブを見ないようにしてるっていうのはあると思うんですよね。だけど私たちってプラスとマイナスがあって一体っていうかね、陰と陽両方あるものなのでそのね2番さんね、自分のこうなんていうかな、向上心だったりとかポジティブなものと、それ以外にもやっぱちょっとネガティブなものがあるよねみたいなのあるかもしれないけど、それがねうまく調和してるんじゃないかな。こううまく調和してる、そのポジティブな自分とネガティブな自分をこうどっちかがいいどっちかが悪いとか、そういうバランスを崩しているっていう感じではなくて、なんかうまく調和している、それがね一番正しい状態だと思うんですよ。なんかそうなんていうか、自分の弱さも分かっていたりとか、自分のそのなんていうかな、なんか認めたくない自分を認められるとかね、そういうところもちゃんとあるんじゃないかなっていう感じなので、いいとこだけを、自分のいいとこだけがいいんだっていう感じで自分の悪いところを見つめようとしないとか、そういうタイプではなく、そういう感じではなくて、自分の弱さだったりとか、なんか自分のダメなところだったりとか、人よりちょっとなんていうかな、ここがダメだなってこととかね、そういうこともこうなんていう受け入れる強さっていうね、そういうのもありながらもちゃんと向上心もあるっていう、本当ポジティブとネガティブの感情がものすごくこうなんていうかな、調和が取れているっていうね、そういう風にうまく自分と向き合えるように変わったからこそ2番さんっていう人の魅力が増しているし、2番さんがより自然体で、自分自身が持っている魅力が発揮されてるのかなって感じがします。いいじゃないですか2番さん。ということで、ちょっとね次行きたいなって、次のカード引きたいなと思うんだけど、これなんかとにかく2番さんが魅力的なんだって魅力的なせいなんだよみたいな2番さんが魅力的なせいでお相手さんも幸せになっちゃったんだよみたいなね、なんかそういう感じですね。ということでどうしようかな。次このカードでいきましょうか。じゃじゃん。これ私が今作成中のカードでございますので、このねケースに入れて今販売
準備中でございます。準備中ね。ということで、それ以外にもね、ちょっと、イベントもちょっと企画してるんですよ。なんですけど、その辺はね、追ってみたいな感じかな。っていうか、どっちかっていうと、イベントの方が先になっちゃうかもしれないんですよね。っていうのは、これ、販売サイトを作んなきゃいけないっていうの問題があって、で、販売サイトとかね、全部例えば他人に丸投げとか、そういういろんなシステムにお任せみたいなねやつとかに頼っちゃうとコスト上がっちゃうんですよ。で、私これね販売するにあたってなるべく皆様に手に取りやすい価格で提供したいっていうのがそもそもあって、なのでこのちょっと小さめのサイズで作るっていうこともそうなんですよね。すごいなんていうかな、画面上はちょっとちっちゃく見えるんですけど、自分が個人で使う分にはものすごいこう収まりのいいサイズになってます。で、そういう感じだったりとか、あとそういう販売サイトにあんまりお金かけないとかね、だからそういう感じでやるってことになると自分の作業がいっぱい増えるんですよということでやりますって言っててなかなか前に進んでないんですけど、でも30部限定で買ってお渡しできればなっていう風な感じで考えています。で、本当になるべくコスト下げてっていう感じで下げられるところは下げるっていう感じでやっています。ということで個人でやってるのでちょっとねなかなか進まないのをお許しくださいって感じなんですけど、この私の今作って作ってるカードで2番さんとおばちさん、じゃあどうするみたいなどうしたらいいみたいなね、そういう感じで見ていきたいと思います。でね、これがねもうすごい神秘的なカードだし、私の作ったカードの中ですごい特徴的なカードの一つ。これね0番っていうのを作ったんですよ。でこれってこの先どうなるかっていうことを心配しなくていいっていうか、知る必要ないっていう感じのカードを作ったんですよ。で、私たちって未来どうなりますか、私たちってこれうまくいきますかとか、知りたいことってあるじゃないですか。未来これ知りたいとか、でその未来がどうなんだったりとか、今あの人はどうなんですかと、こうなんですかみたいな知りたいことってあるじゃないですか。だけどそういうのに対してこのアンサーとして、あなたは今この段階でその答えは知る必要ないんですよって、知ることに価値がないんですよみたいな、そういう感じのカードなんですよ。なのでそういう意味ではリーディングしてる意味ないじゃないかみたいなね風に思っちゃう方もいらっしゃるかもしれないんだけど、リーディングしてるのに分からないってどういうことだよみたいなね感じで思っちゃう方もいらっしゃるかもしれないんですけど、やっぱね私たちって知っていいことと知らなくていいことがあると思うんですよ。カードを使ってもやっぱりそれに対しては答えを教えてくれないってことあったりとかするんですよね。でなんかそういう意味のカードを作りたいなと思って、私このカードが作りたいなと思ったからこそ、このオラクルカードを制作しようって思ったぐらい、これすごい思い入れの強いカードで、この先今はね知る必要ないっていう風に言ってるんですけど、ちょっと次見ていきましょうね。そうなんだちょっと待ってね。2番さんとおいちさん どうしたらいいんですかっていうか、2番さんに対してもあるんだと思うんだけど、この2人に対してのメッセージかな、どうしたらいいですかって感じで聞いたんですけど、こうなるからやろうとか、こういう風になるから行動しようとかね、未来がこういう風になるんだったらやろうみたいな感じで私たち思ったりとかするんですけど、今その必要はない。未来のことは分かんなくていい。ただ今ねやるべきことをやることをひたすらこなしてればいいっていう風に言ってます。これ too much tasks って書いてあって、なんていうかな、もう仕事ありすぎみたいなそういう感じにも見えたりとかするんですけど、忙しく今やるべきことやってればうまくいくよっていう感じなんですよ。そのうちうまくいってるって。でこれね最高の関係っていうかカードですよ。これねお互いが見つめ合ってるし、でなんかこう、謎の光がこうね光っちゃってたりなんかしたりして、そうなのでなんかねこれ見てるとなんかね未来どうなるんだろうっていうことに集中するっていうよりも、今やるべきこと、例えば今やる仕事だったりとかやらなきゃいけないことあるじゃないですか、私たちね今やらなきゃっていうことね、それに集中して今やるべきことをこなしていればなんかねうまくいくよっていうふうに言ってる。だから結果がこうだから、その未来がどうだからってことを気にしなくていいよって。そう
ただただ自分がね、この、一日一日をお互い、2番さんもお相手さんもお互いこの状態で、この波動が高い状態で、やるべきことをやる。そういうふうにすれば、本当にこう、勝手にうまくいくからねって。でもね、私たちって、そういう時ってあると思うんですよ。てかね、むしろこうね、なんか忙しくしてる時の方がなんていうかな、自分の感覚っていうよりもこう波動の高い何かに導かれてる、いつの間にかみたいな、そういう感じであってほしいっていう感じなんですよね。そうそう、なんか自分の中で一生懸命考えて、こうだから鉛筆なめなめ、自分の将来こうしたいから、鉛筆なめなめ、でもこっちがこうだからみたいに考えるのが必要な時もあるかもしれない。だけど今って2番さんもお相手さんもすごく波動が高いから、どっちかっていうと自分の意識からちょっと離れてやるべきことをやってるだけで、勝手にその、波動の高い高次元の存在とからこうなんていうの、ピピピピっつってこうなんていうか指令が来て勝手に動いちゃうような感覚があるから、だからこういいかな悪いかなとか嫌だなとかはなんかそういう感じというよりは、ただ自分がやるべきことをやってれば勝手にうまくいくっていうふうに言ってる。何の問題もない感じなんですよ。なぜならば2番さんのね、なんていうかな、波動も最高で、お相手さんの波動も最高だから、そういう最高の状態の波動でいる2人が、やるべきことをやってればうまくいくよねっていうそういう感じです。ということで、2番さん何も問題ないっていう感じですね。なので、もしかしたら2番さん、そうかな、私ちょっとネガティブなところもあるよっていうふうに思ったとしたら、それがむしろ、なんていうかな、それでいいって感じ。むしろそれでいいんですよ。そう、私たちってそのネガティブなことは全く見ないで、もうそれを拒否して、ネガティブな感情を拒否していいことばっかり考えるみたいなね、そういうでちょっと不自然な形でやるっていうのはあんま良くないと思うんですよ。やっぱりこうネガティブな自分もいるけれども、でもなんていうかな、前向きな自分がいるよねっていう風に両方の感情、あらゆる感情を認めきってる状態っていうのが一番強いしいいと思うんですよね。なのでもう何も問題もない、自分が今やるべきことをしっかりこなしていけば大丈夫だよっていう風に言っていますということで、どうしましょう。次が最後になるんですけど、さっきねこのライフパーパスオラクルカードを引きたいっていう風に言ったので、ちょっとね2番さんとお相手さんの今どうあるべきかとか、人生の目的レベルで今なんていうかな、今の2番さんとお相手さんのその人生の目的っていうレベルでどういうところにあるのか、どうすることがよしなのかみたいな、そういう感じでちょっと深いですよね。人生の目的っていう意味合いで今どういうふうにあるべきなのか、あるのか、今どういう状況なのか、そういうのをちょっと見て最後にしたいと思いますということで、ライフパーパスオラクルカード、人生の目的のカードです。なんかねこれやっぱりこれすごくね、タイムトゥディサイドって書いてある、だから決断の時とか、だからそういう感じではあるのかもしれないけど、でもね私このねカードの絵のなんかねこう守られてるっていう感じがしたし、あとね2番さんちょっと私大きなこと言っちゃうかもしれないんだけど今までのなんかこうなんていうの、辛い人生だったりとか、ちょっと嫌なこといっぱい起こったなみたいなね、そういうことがあったかもしれないけど、一気にそのなんていうのかな、ちょっと嫌だったなみたいなね、なんていうかな、辛かったみたいなね、そういうのがもう払拭されて、一気にこう幸せな人生に向かっていくっていう、今その瞬間みたいな感じに見えます。なので向かうべきところにも向かっているし、今そういう風にもうどんどん幸せな方向に2番さんもお相手さんも向かっていくっていう、そういうところに今いるんだよっていう風に言ってます。でこのねさっきも言ったかもしれないんだけど、このなんかねいろんな数字も書いてあったりもするんだけど、この渦なのがね、なんかね2番さんの変革っていう感じもするんだけど、それ以外にもなんか守られてるよっていう感じがするんですよね。だし今までのなんかちょっと辛かったことの解消だったりとか、なんかなんていうかな、なんていう辛い人生から幸せの自分へのシフトみたいな、なんかねそういう感じがします。今だからまさにっていう風に言ってるんですよね。いいじゃないですか。なので2番さんもお相手さんもこれから
幸せな人生が待ってるよ。これ、やっと幸せなね、人生の展開に来たね、みたいなね。そういう、ところに来てるのかなって感じがします。で、これ、ブックですね。うん。ちょっと次も見てもいいですか？いろんな感じに見える。やっぱね、2番さん、今ね、たまたま、なんかこう、ぼーっとして、なんかぼーっとして生きてきてって変な言い方なんだけど、なんかね、これで見てると、やっぱり2番さん、いろんなこと考えたんだよね、今までの人生の中で。自分はどうあるべきだろう。自分はどう生きるべきだろう。どういうふうに自分自身を、なんていうかな、自分自身を幸せにしたらいいんだろうってことをいっぱい考えたと思うんだよね。だから今ね、ここで幸せのトルネードが起こっているところなんだけれども、そういう風になるにあたって、やっぱり2番さんいろんなことを学んできたし、自分の心の在り方だったりとか、自分がどう生きるべきかってことをたくさん考えてきた。その結果、今があるんだよっていうことを言ってますね。ということで、2番さん素晴らしいですね。なので、本当に2番さんがただただ今まで生きてきたから、今幸せが訪れるんだよっていうわけではなくて、やっぱり2番さん今までいろいろ人生ね、学んできたり、経験してきたりとか、そういうことで自分の心だったり魂だったりとか磨かれてきた。だからこそこれからなんていうかな、集大成として幸せが巡ってくる、そういう人生がこれから待ってるんだよっていうふうに言ってますね。もちろんお相手さんもそういうそうだと思います。今までいろんなね、なんていうかな、いろんな経験を重ねてきたからこそ今幸せになるっていう、そういう学びの集大成として幸せが訪れるみたいな、そういうところに今あるんだよっていう風にメッセージが来ていますということで、参考になるところは参考になさってみてください。2番さん、これからどんどん幸せになっていきます。なので、もうそういうね、未来をひたすら楽しみに、楽しみになんだけど何が起こるかってことは考えずに、自分が今やるべきことをひたすらやってれば、もうどんどん幸せになっていくっていうね、そういう風な未来が見えていますということで、参考になるところは参考になさってみてください。2番さんのリーディングが以上になります。ありがとうございました。はい、3番さんよろしくお願いいたします。そうしましたら本日のテーマなんですけれども、大好きなお相手さんが今置かれている状況とあなたへの気持ちということで、まず最初なんですけれども、お相手さんが今どんな状況なのかということで、大天使ガブリエルを使って見ていきたいと思います。ということで、今これね、こんなになってね、2枚をポロリしちゃったんですよね。ということで、2枚ポロリしちゃったカードをちょっと出しましょうか。ただね、こういう風にね、ポロリしちゃうとね、それはジャンピングって言わないと思いますみたいなね、そういうこともあるかもしれないので、あと2枚引きますね、これね。ということで、今日ねのテーマはお相手さんの今置かれている状況なんですけど、ちょっと私配信がねしばらく滞りましたので、お相手さんの状況も変わっているだろうということで、お相手さんが変わった方もいらっしゃるかもしれないですよね。ということでね、今お相手さんの状況が一体どんな感じなのかっていうのを見ていきたいと思います。ということで、見ていきましょう。大天使ガブリエルです。これですね。このね、大天使ガブリエルっていうカードは、恋愛に特化したカードでも全然なくって、むしろ、ラブ少なめなんですよ。で、ラブっぽいなっていうカードの一つはこれですね。もしかしたらこれぐらいしか入ってないかもしれないかなってぐらい、ラブのカードがいきなり出てくるの珍しいですね。で、ちょっとお相手さんの中で愛が溢れてる感じがするじゃないですか。これね、どうしちゃったんですかね。オープンしちゃったんだから、ラブがオープンしちゃったっていう風に言ってるんで、何どうした愛が溢れてる感じかみたいなね、そういう感じですね。いいじゃないですか。愛が溢れてることにちょっと気がついちゃったみたいな感じですね。そう。愛が溢れている自分を認識しているっていう感じですね。認識って何よみたいな感じだけどね、なんかもう自分って今愛が溢れてるなみたいなわざわざね裏声にしながら言う必要もないんですけどね、なんかそんな感じですよ。いいじゃないですか。これもね前向き。ちょっと待って、どうした前向き。そうなんだ。なんかね私ね、このカードがね、なんかこう繋がって、なんか何言いたいかわかるかな。なんかドミノ倒しみたいに見えるんですけど、パターン、
パターンってここに来てるみたいなね、そんな感じに見えるんですよね。ということで、なんかね、お相手さん愛が溢れてる、まず愛が溢れてるなっていう自分を認識しているって感じなんですよね。で、もしかしたらなんだけど、もしかしたらなんだけどって、なんていうの、占い師なんだからしっかり言えみたいな風に思われちゃうかもしれないんだけど。ちょっと言いたいこと忘れちゃう。今、お相手さんって、ものすごく、本当に愛に溢れてる自分がいるんだなって感じちゃってると思います。自分ってこんなになんか優しい気持ちになれるんだなとか、自分ってこんなに穏やかな気持ちでいれるんだっていう、なんかちょっとほっとした気持ちとかね、なんかね、そんな気持ちに溢れてるみたい。そうで、そういう感情でいる自分にびっくりだよみたいな感じなので、もしくはやっぱり私たちってやっぱりこうね、普通に生きてるとなんかムカムカイライラして過ごしちゃう日々って結構あったりとかするじゃないですか。なんかあんなこと上司に言われてムカムカするみたいな気持ちがずっと続いちゃうとかね。私ひどかったんですよ。私の場合なんかすごい一回落ち込んだりとかすると、一回傷ついて落ち込んじゃったりとかすると3ヶ月4ヶ月もう立ち直れない、もうずっとネガティブみたいな感じで、そのね、ネガティブなことに関して真面目だったんですよ。だけど今ってなんかね、大体寝たら忘れちゃうんだよね。なんだったらなんか一日とかこうイライラしてること自体が珍しいぐらいで、5分ぐらいすると忘れちゃうんだよね。なんか嫌なことだったりとか、仕事でミスして、なんかちょっと恥ずかしい思いされた、ムカつくな、みたいな感じとか、上司そんな言い方する必要ないのに、みたいな、なんかそういうのあったりとかしても、なんかね、すぐ忘れちゃうんだよね。なんか、そう、なんか不真面目になったんですよ、私。なんかね、すごいこう、ネガティブな感情に対して不真面目になっちゃったんだけど、そんな感じでね、なんかお相手さんもね、もしかしたらちょっと似た感じで、ちょっとすごい、常日頃、基本姿勢がイライラしてるとかあったかもしれない。もしかしたらね、誰も自分のこと分かってくれない、なんだよみたいな感じが基本姿勢だったかもしれない。だけど大げさに言うとね、だけど今のお相手さんってなんかもう自分の中で優しい気持ち、愛の気持ちが溢れてるなって、でそういう風に言ってるんですよね。でなんかね、そういう自分が何ができるだろうってことを言ってる。自分が何ができるだろう、そういうね、幸せな感覚の自分が今何をするべきかなとか、そういう感じなんですよ。で、変な言い方すると、こうイライラむしゃくしゃしてる時の自分の考え方って、よーし、次上司に会ったら蹴りでも入れてやるかみたいな感じとか嫌味の一言でもどんな嫌味の快進撃の一言を言ってやるかとかね。なんかそういうイライラしてムカムカしてる時ってそういう発想になるじゃないですか。なんかね、こうね、あいつにどんな仕返しをしてやるかみたいなね。なんかそういう感じの発想になったりとかするんですよ。だけどここでね、お相手さんが愛が溢れてるんですよ。で、愛が溢れてる時の発想って、こんなに自分が幸せになったのはやっぱりこう会社のおかげだったり周りのおかげだから、自分がこの会社に世の中に何ができるかなっていうことを考えるみたいな、そういうちょっとこう広くて幸せな目線でちょっと何か考えてるみたいな感じなんですよね。みたいな感じなので、お相手さん何を考えちゃってるのかちょっと見ていきましょうか。ということで、どのカードにしようかね。このカードにしようかな。ガーディアンエンジェルメッセージ、ガーディアンエンジェルメッセージタロットですね。ポロリしちゃいました。このカードね、結構分厚いんですよ。一枚一枚が分厚くって、で、分厚いから、こう、持つと、すっごいこう、なんていうの、手でいっぱいいっぱいになっちゃうみたいなね、そういう感じなんですよ。で、後からね、ちょっと紹介するね、私のカードなんですけど、これ一枚一枚がちょっと薄いんですよ。ちょっとペラペラなぐらい薄いんだけど、その代わり薄いんだよね。だからすごいシャッフルしやすいなのでちょっとね、頼んないぐらいちょっとペラペラなんだけど、でも悪くはないかなっていう感じで、こういうちょっと厚紙とかよりは、ちょっと頼んない感じではあるんですけど、ということで、ガーディアンジェルメッセージタロットすごくいいカードですよ。でも、しっかりしてるって感じね。ということで、ガーディアンエンジェルメッセージタロットを使ってお相手さんの中でこう今何を想像しちゃってるか、何を感じちゃってるかみたいなね、なんかね、そういう感じで見ていこうかなっていうふうに思いますということで、いやーなんかねでもね、お相手さんすごく今ほっとした気持ちだよ、幸せな気持ちだよって結構良くないですか？
これ多分ね3番さんのおかげなんですけど、もしね3番さんとかで何私がこんなにイライラしてるのにあいつはちょっとなんか幸せな気持ちでいるのかこらみたいな風に思っちゃうとしたら、思っちゃう気持ちもある方もいらっしゃるかもしれないですよね。なんだけどでもね、お相手さん3番さんのおかげだと思うんですよ。こんなに波動が高い状態でね、愛感じちゃってるみたいなね。なんかそういう感じだと思うんですけど、ちょっと見ていきましょうね。これ、なんか決めるって言ってますよ、3番さん。なんか決めるって言ってます。なんか決める。何決め、いやで、ここでね、3番さん出てきちゃったね、みたいなね、感じですよ。なので、ちょっと3番さんという人を、これね、エゴって書いてあるんだけど、これね、何を言ってるかっていうと、なんかね、お相手さんの中で3番さんと、こう、3番さんのこと迷ってるみたいなのがね、ちょっとあるのかもしれない。これもしかしたら、多分3番さんだと思うんだけどな。でも、これ、なんていうかな。象徴、これ、3番さん、もう、バッチコイで3番さんっていう風にも取れるんだけど、それ以外にももしかしたら、例えばこう、自分にとって魅力的な仕事とかね、そういう感じの象徴かもしれない。けど、まあ、3番さんだと思うんですよね。で、ここで見ていると、何かお相手さん、自分にとってやっぱ3番さんってすごく魅力的な存在ですという風に言っていて、ただ、この、なんていうかな、3番さんを、なんていうかな、こう幸せになるだったりとか、自分だけが幸せになっていいんだろうかっていう気持ちも同時にあるんだと思うんですよ。例えば自分だけ幸せになっていいのかとか、なんかこれはなんかこう、一時的に自分がこう、なんか気持ちの迷い子になっていて、なんかそういう風な気持ちになってるんじゃないかとか、なんか自分のやましい気持ちがその3番さん、ごめんなさい、3番さんを、なんかこう、なんていうかな、素敵な人っていう風にこうあたかも思っちゃってるんじゃないかとか、なんかちょっとそういう迷いはあるのかなっていう感じ。なんか変なこと言っちゃったんですけど、要はなんか3番さんのことを決めかねるみたいな、そういう行動とかなかったですか、今まで。なんか自分のこと、私のこと好きなの嫌いなのどっちなのみたいな、そういう感じとかね。なんかこう、なんていうかな、3番さんがちょっと他のことで忙しくしてたりとか、他のね、男子とかと仲良くしてると、なんか、いや、僕の方見てよ、みたいな感じになる割には、なんか3番さんが近づいていくと、なんか今忙しいんだけど、みたいな、なんか3番さんのこと、なんか別に、必要ないもんね、みたいな感じの不利なんですかみたいな、なんかちょっとどっちつかずみたいなところ、お相手さん、ちょっと大きめに言うとあったりとかしませんでした？で、なんかね、ここで見てると、なんかね、3番さんのことをはっきり決めるぞっていうふうに言ってるんですよ。で、このエゴっていうのは、なんかお相手さんの甘えだったりとか、なんかそういうか逃げの気持ちとかね、そういうのがあったりとかしたのかもしれない。だけど私たちって、やっぱ、なんかな、私たちって大きな責任って取りたくない生き物じゃないですか。あんまり。で、なんかね、3番さんと、3番さんだっていう風に感じることって、決めることって、お相手さんにとってはちょっと大きな、責任感を感じちゃったりとかするところもあるのかもしれない。だけど、これって、逆に言えば3番さんと真剣に例えばお付き合いするぞだったりとか、3番さんと例えば真剣にこう、結婚するぞとか、ちゃんとした仲になるぞっていう風に思った時に、でもそういう風に決断してもいいのかなみたいな自分っていたりとかすると思うんですよね。それを3番さんがどうこうじゃなくって、私たちって大きな決断をする時ってやっぱすごい迷うじゃないですか。ね、私だってありますよ。なんかね、この会社内定決まりましたって時に、その会社入りたかったのみたいな感じで思ったとしても、やっぱでもこの会社でいいんだろうかみたいなね、そういう自分がいたりとかする。なんかこの会社で一番入りたかった会社だけど、この会社でお前使い物にならないなって言って、すぐにこうね、クビになったらどうしようみたいな気持ちとかね、なんかいろいろ出てきたりとかするんですよ。なので、大きな決断ね、大きな決断するときって必ず人間迷いが生じるんですよね。で、お相手さん、なんか3番さんと向き合うことに対して多少のこう、迷いはあったんじゃないかなって感じがする。だけど、それは3番さんが魅力的じゃないとか、そういうことではなくって、やっぱ大きなことを決断することに関して、
やっぱこれでいいのかな、間違ってたらどうしようみたいな、そういう感じとかね、これでうまくいかなくなったらどうしようだったりとか、なんかそういうなんか大きなことを決断するときに必ずこう同時に起こってきてしまう不安みたいなね、あったのかもしれないんだけど、もう決めるっていうふうに言ってるんですよね。なのでなんかお相手さんちょっと言い方あれになっちゃうかもしれないんだけど、3番さんに対してどうしようっていう気持ちはずっとあったんだと思うんですよね。どうしようかな、自分どうするのかな、どうしたらいいのかなみたいな。だけどなんていうかな、もうそういうふうにどうするこうするって決めることに関して、まあめんどくさいから明日でいいかみたいな感じで、ちょっとこう保留みたいな感じのところがあったのかもしれないんですよね。なんかね。なんだけど、ここでお相手さん自分の心に気がついちゃった。なんかもう3番さんがいない自分はちょっともう考えられないっていうか、もう3番さんという、存在によって自分がどれだけこう、なんて愛が溢れちゃってるかみたいな。それに気がついちゃって、もうなんか迷ってる場合じゃないよねっていうね、迷ってる場合ではないよねっていうね、なんかもうこれ決めますっていうところに来てるっていうふうに言ってます。じゃあ何を決めるのだ、どうすんのみたいなところちょっと見ていきたいですよね。ということで、どうしようかな。どのカードでいく？私、これ責任重大。どういう風に何を決めるんですかということで、これが、ガーディアンエンジェルメッセージタロットなので、アカシックタロットにしましょうか。アカシックタロットを使って、お相手さんがどうしたいのか。見ていこうかなっていうふうに思いますということでいや、いいじゃないですか。なんかお相手さんこれね、なんかもう3番さんとどうしたいの決めちゃったらいいじゃないっていう感じなんですけど、でもちょっとこれね、変な話なんだけど、お相手さんすごく今ね、自分ってこんなにもう気がついたら3番さんに対して愛が溢れちゃってるんだみたいな、そういう感じで、もうなんかね、3番さんのこと好きなのを認めざるを得ない自分みたいなのを感じちゃってる感じがするんですよね。ということで、もうちょっと見ていきましょう。なんかね、もう3番さんに決めるみたいなまあそんな感じがするんですけど、ちょっと見ていきましょう。ということで、アカシックタロットを使ってお相手さんどうすんのみたいなね。そういう感じですね。やっぱお相手さん、やっぱ決めかねてるカードが出るんですよね、これね、やっぱり。なんか、だから、やっぱね、すごいお相手さんね、なんかわかんないけど、3番さんとお相手さんの状況って、まあ人それぞれだと思うんですけど、どうしたらいいかな、3番さん行く、行かない、みたいな感じで、感じちゃってるんだよねっていうところはあったと思います。なんかあったんじゃないかな。そうね。やっぱお相手さん考えてるよね。ちょっとね、これ、ちょっとまだ決めかねてるみたいな感じなので、続きのカード見てもいいですか？これわかります？どっちにしようかなって、どっちか、2つの道があるよねっていうふうに言っていて、まあ、これはだから3番さんを決める、3番さんのことに対して決めるっていう自分と、いやちょっとやめとくっていう自分とみたいな感じで、なんか迷ってんですよ。なんか迷ってて、なんかやっぱ迷いっぱなしっていうふうに言ってるんですよね。ちょっと待って、これなんでそんなに迷ってんだろう、お相手さん。なんで迷ってんのかな。ちょっともうちょっとカード引いてもいいですか？これなんでそこまで迷わなきゃいけないのかちょっとわかんない。ということで、お相手さんなんでそんな迷っちゃってんのということで、お相手さんの迷いの原因っていうかなんでそんな迷っちゃったって聞いちゃってもいいですか？なんで決断すればいいじゃんみたいなね、感じじゃないですかね。でもっていう感じで、お相手さんちょっと決断できない感じなんですよね。でもちょっと言っときますよ。決断できないって言っときながらも、3番さんに対して愛は溢れちゃってるんですよ。そうなので、もしかしたら3番さんの中では分かる、お相手さん迷うよね、分かるっていう風にちゃんともう理由も分かっちゃってる方もいらっしゃるかもしれないんですけど、ちょっと私はその原因は分からないので、ちょっとカードでなんでおやじさんそんなに迷っちゃうみたいな感じでちょっと聞いてもいいですか？もう完全に興味本位ですね。言ってみたらね、レポーター梨本とかね、庄司典子ですみたいな、なんかそういう世界観ですね。ということで、もうなんかね、家政婦は見たみたいな感じでちょっと見ていきたいと思います。エンジェルウィズダムタロットを使って、おやじさんどうした？どうしたみたいな。お相手さんはなんかやっぱり、これ愛のカードなんですよね。で、なんか
3番さんに向かってってるんですよ、やっぱり気持ちの上ではね。そう、これ愛のカードね、これね。でしかもその白馬の王子みたいな感じで、その自分の気持ちはその3番さんに向かってるっていうふうに言ってるんですよね。そうか。これもなんか、そうね。このカードがね、言ってるのが、なんか自分の愛の気持ち、こう愛したい人を愛する気持ちをどういう風に自分でコントロールしたらいいか分かんないみたいなところがあるのかなって感じがするんですよ。なんか、そうだな。変な言い方言いました私なんかね。でもちょっとこう説明すると、お相手さんは自分の愛に対してどういうふうに行動し、どういうふうに形にしたらいいのかっていうのがちょっと分かんないみたいな感じで、なんか3番さんのこと決められないっていうふうに言ってるんですよね。なのでもしかしたらなんですけど、お相手さん、その3番さんのこと好きだっていう気持ちをどう態度に表したらいいか分かんないとか、そういう方もいらっしゃるかもしれないですよね。でそういうのもあるかもしれないし、あと全員がっていうわけじゃないですよ。人の愛し方って様々な、なんていうかな、必ずしもその、なんていうの、こう魂と魂を完全にこう、なんていうかな、結婚するだとか結婚するとか、なんかお互いの立場上一番最適な、関係性っていうのが必ずしも付き合うとか、そういうことにだけだっていう風な感じでもない関係性もあるかもしれないですよね。サンバさんのそれぞれの状況がわからないので何とも言えないんですけど、なのでなんか3番さんとお相手さんのその状況の中で一番そのベストな状況っていうのがどういう風ななんていうかな、立場でお互いがそういう立場であるのかっていうのをちょっと決めかねてるみたいなところがあるのかなっていう感じ。なのでそうだな。言ってみればちょっと複雑な恋愛をされてる方だったりとかすると、複雑なねその感情を、複雑なそのお互いのバックグラウンドに対してどのような立場でいる状況がお互いに対して一番その、お互いの愛を大切にできる形なのかっていうのを決めかねているみたいな、なんかそういうところはあるのかなって感じがしますね。ただお相手さんの気持ちこれ見てるとなんかね、お相手さん3番さんのことめっちゃ好きなんだよねめっちゃ好きだからこそ3番さんの立場だったりとか自分の立場も含めてなんだけど、どういう立場が一番いいだろうっていうことをすごく考えているっていうことを言っているからすごい悪いことではないと思うんですよね。なのでそうね、これどうしたらいいですかっていうのをちょっと聞いていきましょうか。ということで右とか左とかね私の今作成中のカードなんですけど、イエスとかノーとかいうカードも入っています。なのでなんか決断したい時とかに、使うには割といろんな使い方があるカードかもしれません。ということでこの私の作成中のカードですね、このカードを使ってですね、じゃあお相手さんどうしますかみたいなね。本人が今迷ってる風にって言ってるので、本人に聞いても迷ってるしか出てこないので、本人とつながってねカード出しても、なのでちょっとこれちょっともう一回やりましょう。高次元の存在、本当にこの高いところからね、じゃあお相手さんと3番とどうしたらいいですかっていう風にちょっと聞いていこうかなというふうに思います。ということでちょっと高いところ、お相手さんも3番さんももうつながっちゃってるような高いところね、もう高い、もう人類皆兄弟みたいな、そういう高いところね高いところみたいなそういう高い高次元のとこね、高次元のとこからじゃあサンバさんと、お相手さんがねどうしたらいいですかみたいな感じでちょっと聞いていこうかなというふうに思います。ということで、見ていきましょう。私の作成中のカードです。見ていきたいと思います。ソウルコネクションですよ私のね作ったカードの中ですごい1位、結構ラブっぽいカードも何枚かあるんだけど、すごいイチャイチャしてるカードのうちの一つやっぱ魂のつながりっていう風に言ってるんですよね。だからそうだよね。ちょっと次見ていこうかな。
うん。これがね、許しのカードなんですよね。だから、そうね、お互いを思い合って、これはね、離婚したっていうのがちょっと考え直しみたいなカードなんですよね。だけど必ずしも考え直しっていう風に取る必要はなくって、これ見てるとなんかね、やっぱお互いがお互いの思いやりを持ってどうするかっていうのを考えることこそに意義があるのかなっていう感じですね。サンバさんとお相手さんの恋愛がどうかっていうのはちょっとわかんないですよ。さっきも言ったんですけどね。関係性がどうかっていうのはわかんないけれども、でも、お互いが、このね、なんていうかな。やっぱりサンバさんとお相手さんっていうのは惹かれ合う仲なんだろうなって感じがするんですよ。これ見てると。もう最初、もうこうずっと見てると、お相手さんはサンバさんのことめちゃめちゃ、心惹かれちゃってるし、でなんかもう3番さんのことをすごく大切に思ってるっていうことをすごく言ってるんですよね。だからこそ3番さんとの仲が3番さんと最適な関係性距離感っていうのはどうであるべきかっていうのはもうすぐ考えてるっていうのがすごい出てくるんですけど、何回いろんなカードを切ってもそういう風に出てくるんですよね。だからなんていうかな、本当はお相手さんってもっと3番さんと距離感を深めたいし、なんだったら3番さんを本当に自分のものだけにしたいし、周りにどうだ俺の3番さんだみたいな感じとかね私の3番さんだみたいな風にもっともっとしたいっていう風な気持ちがあるんだけど、でもお互いの関係性だったりとか環境を考えるとなんていうかな、自分だけがこうしたいっていうことを考えすぎてしまうのもちょっとあれそういうふうに自分のこうなんていうかな、サンバさんと一緒にいたいっていう気持ちだけをこう行動にとってしまうっていうことだと、かえって3番さんとバランスをなかなか取りづらいっていうところもあるのかもしれない。ちょっと3番さんとお相手さんの状況わかんないんだけど、だからなんていうかな、お互いがお互いのことをより深く愛するために何かこうサンバさんとお相手さんの中でこう妥協点を見つけるみたいなねところが必要なのかなっていう感じがするんですよね。でそれを考えることこそにどういうふうにお互いが一番こうなんていうかな、こう愛する愛し愛するっていうね、その距離感をどういう風な距離感で保っていくのかっていうことを考えることにちょっと意味があるのかなって感じがしますね。ということで最後になるかな。でもうちょっと引きたい感じがするんだよな。ということでちょっとね、人生の目的のカードを引きたいかなというふうに思います。今3番さんとお相手さんの中にどういった学びがあってそういうことがあるんでしょうかっていうね、感じで人生の目的っていう視点から3番さんとお相手さんの置かれている状況をちょっと見ていきたいかなというふうに思います。なんかすごくこう今のその関係性をどうするべきかって考えることに意味があるんだよって。だけどお互いがね幸せな距離感っていうのを他人の世の中の価値観ではなくて自分たちの中で一番いい距離感っていうのをなんていうかな、こう作り上げてごらんっていう感じなんですけどね。ちょっと見ていきましょうね。やっぱ、そうなんだよね。これ作家っていう感じなのでやっぱ作り上げていく他人の価値観とか世の中の価値観に当てはめる必要はないっていうふうに言ってるんですよ、お互いの関係性を。なので世の中今いろいろな距離感とか関係性とかありますよね。でそういうもう今例えば言葉にならない関係性っていうかね例えばね名前にならないようななんていうかな、もうなんていうかな関係性もあるかもしれないんですよね。ちょっと何を言ってるのか分かんないかもしれない。なんていうかな、そういう他人の価値観だったりとか世の中の価値観にとらわれない新しい2人の関係性、お互いが深く愛し愛されるお互いがね信頼できる関係性距離感っていうのがその距離感っていうのは他
他人の価値観とか、一般的な価値観にとらわれることなく、2人で新しいなんていうかな、関係性を築いていっていいんだよっていうふうに言ってます。でそういうふうに言うことで、より幸せになれる、なんていうかな、そういうふうに言っています。なのでもちろんなんていうかな、お互いの価値観が世の中の価値観と合ってもいいんだけど、でもその価値観に合わせない方がむしろお互いの中で幸せになれるっていう感覚もあるかもしれない。でそこら辺あたりがじゃあ自分、そのサンバさんとお相手さんの中でどの関係性が一番いいのかなっていうのを考えなさいっていう感じ。例えばですよ、例えば結婚してでも週末婚とかね、なんか名前はついちゃってるけど、でもそんななんかこうね、なんていうの、一月に何回も会わないそんな結婚生活なんてあるのっていう人いるかもしれないけど、お互いにとってはそれが一番ベストな関係性なんだっていう方もいらっしゃるかもしれないしね。だから例えばそういう感じで、なんかこうね、結婚とかしたらずっと一つ屋根の下でずっと一緒にいなきゃいけないっていう世の中の価値観とかね、そういうことにとらわれる必要はないんだよみたいな、そういう感じなんですよね。お互いの関係性が一番いいところを選んでごらんっていうふうに言ってんでね。例えばそういう感じ。そうそうそう。必ずしもその例で、例え話ね、本当にね、一つの例としてそういう感じで、これスピーカーなんだよな。なるほどね。やっぱりそうなんだよな。なんかね、お互いの中でどういう関係性がいいのかっていうのを、本当に他人の価値観に惑わされず、作り上げてごらんっていう風に言ってるんですね。これスピーカーって話すなんですけど、話す必要はあんまないんだけど、でも作り上げるっていう風にやっぱり言ってるんですよ。全部これ作家、本を書く人、作る人で、これも作る人ね、なので絵を描く人、絵を作っていく人で、これ話す人っていうふうに言ってるので、なので必ずしも話す必要ないんだけど、でもなんかこう新しいね、2人の関係性っていうのを作ってごらんっていう感じなんですよね。なんかね、やっぱそこにちょっと学びがあるのかなって感じがします。そうなので本当にね、お互いのね、心がなんかね、上手に2人のその愛の関係を築いてごらんって感じなんですよ。なんていうかな、他人の価値観とかに惑わされず、お互いにとって、3番さんとお相手さんは本当にこう2人のね、愛の関係が一番良い関係っていうのはどういうものかっていうのを、その世の中の価値観に振り回されず作っていいんだよ、それが目的なんだよってことを言ってますね。ということで、ちょっとここだけで終わっちゃうのはあれなのでっていうか、これにしよっかな。最後なんですけど、ちょっと今もともと用意してなかったのでちょっと時間かかってるんですけど、セインツ&エンジェルスさんですね。セインツ&エンジェルスさんを使って最後に3番さんとお相手さんにメッセージを出していきたいと思います。で、なんかねもうすごいなんかこうよくわかんないリーディングになっちゃったなみたいな方もいらっしゃるかもしれないんですけど、でもここでね、見えてくる3番さんとお相手さんって本当にこう愛でつながってんですよね。なんか例えばその法律上の何かとか、なんかなんていうの、世の中が認める関係性とか、なんかそういう関係性でつながってるっていうよりは、本当に魂と魂がつながってる者同士なんだなっていう感じがすごいするんですよね。で、そのお互いの愛するその魂の距離感の最も良いところっていうのを、他人の価値観、世の中の価値観に縛られることなく関係性を築いてごらんなので、ね、さっきも言ったけど、例えばね、そうだな、他の人から見たらそうなのっていう関係性、例えばね、さっきの言った週末婚だったりとか、なんかそれ以外にもなんかね、こう他の人から見たらそういうなんていうの、2人の関係性、生活のなんていうの、サイクルなのみたいな、そういうことであっても、もしかしたら3番さんとお相手さんにとっては一番いい距離感なんだ、関係性なんだみたいなね、そういうことってあるかもしれないよねっていうところを、他人の価値観に縛られず考えてごらんっていうところなんですよね。ということで最後、見ていきたいと思います。
セインツ&エンジェルさんです。これブレッシング・オブ・アダンバンスアバンダンスっていう風に書いてあるんですけど、なんかこれ喜びのカードですね。もうなんか愛で満ち溢れてるっていう風に言ってるんですよ。なのでこのねリーディングもしかしたら見た方によってはすごくこう逆に不安になっちゃうとか、そういう風な方もいらっしゃるかもしれないんだけど、でもこの2人の関係性ってすごく喜ばしいことなんですよね。なのでなんかすごくこう祝福のカードが来てるんですよね。なんか素晴らしいですね。そう。あ、そうなんだよな、これね。お祈りのカードが出てきましたね。ちょっと次見ていってもいいですか。なんか2人がすごくこう幸せになることを本当に応援してるよっていうことをすごく言ってくるカードですね。この2つのカードがね。なので何度も言っちゃうんですけど、3番さんとお相手さんって本当に相思相愛かなって感じなんだけど、その相思相愛だからこそお互いのその相思相愛の関係をすごく上手に大事にこうどうやったらそのお互いのね気持ちを高め合っていくことができるのかっていうね、その関係性をどういう風にしたらいいかなっていう風にお相手さんは考えてるけど、それもなんか悩んでるという感じというよりはなんかこうなんていうかな、悩んでるわけではないんだよな。もちろん決めなきゃっていうふうには思ってるんだけど、でもなんかこう本当にこう自由ななんていうかな感覚なんですよね。そうなんかそうね、本当にこう地球上の取り決めみたいのにとらわれることなく幸せな距離感を作っておいでって。でそれがその3番さんにとってもお相手さんにとっても喜びにつながることだから、そういう風な関係性を築くってことを本当にこう応援してるよっていう風に言ってますね。でね、そういう風にお互いにとって関係性が他人の価値観にとらわれない関係性を築けば築くほど、そのなんていうかな、本当に幸せだったりとか、本当に3番さんもお相手さんも真から幸せになれるんだって。このチャイルドっていうのがなんかね他人からの価値観からの解放っていうのがすごい出てる感じがするんですよ。なのでなんかね人からこう思われるとかそういうことではなくって他人の価値観にとらわれることなく、本当に3番さんもお相手さんもなんかこうなんていうかな、愛される距離感が独特かもしれないけれども、他人から見たらだけど、それことによってよりその3番さんもお相手さんも幸せに自由に解放されるっていう、そういう未来があるっていうことをなんていうかな、むしろ喜びに思い、そしてそういう風な関係性を作り上げていくっていうことを、その高次元の存在は3番さんとお相手さんにものすごくこう応援してるよっていうところが出てきています。ということでなんかすごい不思議なリーディングになっちゃったかもしれないんですけど、でも魂の成長にとっては3番さんとお相手さんにすごく必要な考え方なのかなって感じがしますね。ということでなかなかね難しいリーディングになっちゃったかもしれないんですけど、でも3番さんとお相手さんの愛をすごい大切にすることによって3番さんもお相手さんもすごく幸せになっていくっていうね、そういう風な未来が見えてきていますということで、参考になるところは参考になさってみてください。3番さんのリーディングは以上になります。ありがとうございました。はい、そうしましたら本日のリーディングは以上になります。ありがとうございました。